今日も一緒に幸せ、お昼寝時間。ごまおとお昼寝の時は、どうも喧嘩してるみたい。痛ーいと悲鳴が聞こえます。喉元噛むんですって。私にはしたことないのに。仲良くしようね。小春は一緒に寝たいだけだから。ごまおも怒るけど、仕方ないで済ましちゃう。かわいい小春ちゃんです。